証を立てる者。貴様に足りないのはその覚悟だ。今から俺が本当の強さというものを見せてやる。ただ俺は俺の道を選ぶだけ。運命など知ったことか。これが俺の力。力は手に入れただけでは意味がない。使いこなせなければそれまでだ。今さらのこのこやってきたか、カズラバコータ。力に背を向けたお前に用はない。腰抜けは腰抜けらしく、そこで指を加えて見てるがいい。やはり楽しませてくれるな、ガイム。黙れ。強さとは奪うための力。ただ一人、誰が頂点に立つか決めるためのものだ。貴様のふぬけた綺麗事など俺は断じて認めない。なんてパワーだ。化け物か。だが力技だけで勝てると思うな。ユグドラシルは全てを奪っていった。当然だ。奴らは強く、そしてあの頃の俺は弱かった。だが今は違う。俺は二度と誰にも屈服しない。いいだろう、借りを返してやる。だったら仕事しろ。お断りだ。そろそろ決着をつけるぞ、アーマードライダー。バカな、なんて強さだ。貴様らが俺たちより強いと証明してみせろ。口先だけの腰抜けどもが。次こそ決着をつけると言ったはずだ。ここなら足手まといになるやつもいない。もっとも貴様が足を引っ張らなければの話だがな。勘違いするな。俺は俺の敵を砕くだけ。貴様の都合など知らん。貴様も意外に役に立つ。こいつには俺も借りがある。ここは任せろ。黙れ。俺が屈しない限り貴様が勝ったわけではない。ナイト・オブ・スピアってのはなめるなよ。俺たちはいつだって本気だった。お前はもっと強くなる。その言葉、人を子供だと思ってなめてる。大人の残りだ。正義など知ったことではない。ユグドラシルが本当に強者なのか、それを確かめる。弱い者ほど人目を偽る。お前らの隠し事が弱みならユグドラシルは強者ではない。俺はお前らを支配者の座から引きずり下ろす。協力だと？俺は何も納得してない。そもそもなぜこの世界を守る必要がある？平和のために秘密を守れたと？ふざけんな。そんな嘘偽りで塗り固められた世界などいっそ壊れてしまえばいい。戦うことを忘れた者に生きる資格なんてない。むしろ侵略は絶好のチャンスだ。力のある者と弱い者がはっきりと分かれる。ヘルヘイムと戦って生き延びた者だけが未来をつかめばいい。俺は貴様らを憎んでなどいない。憎んでいるのはあの時の俺の弱さだ。俺は貴様が気に入らねえ。それで十分だ。戦うべき相手がいるなら戦え。そうでなければ一生後悔するはずだ。違うな。それは貴様が弱いからだ。弱者だからそんな真似をする。少子、欲しいなら俺を倒せ。俺より強いことを示せ。そのつまらん理由がお前の弱さの秘密だ。これが俺の求める強さだ。俺は力を手に入れる。世界を壊すために。ザーレッシュもユグドラシルも森の侵略に怯えるただの弱者でしかない。俺が立ち向かうべき相手はより強いもの。このヘルヘイムという世界そのものだ。より絶対的な力。人間の限界を超えて世界そのものを屈服させる手段。その手がかりがこの森にはある。俺は本当の目的を見つけた。ユグドラシルですら及ばない力。誰に屈服することもない本物の強さ。それを手に入れる。もうすぐ全ての弱者に裁きが下る。己の信じた強さにどれだけの価値があるのかはっきりする日が来る。どれほど圧倒的なものに踏みにじられ絶望を味わったとしても、それでも踊り続けられるというなら、俺はお前の強さを認めよう。俺にはどうでもいい。自分の命も守れぬ弱者など花から興味はない。だろうな。だがそれはお互い様だ。奴らが
が姑息なだけな弱者なら俺がこの手で淘汰するまでだ。お前も力を手に入れたならば未来は己の手で勝ち取ってみせろ。痛みには慣れてる。この程度の痛みどうということはない。いや、ガキの頃から俺はずっと耐えてきた。弱さという痛みにな。俺の体にはとっくにヘルヘムの毒が回ってる。どうせこのまま死ぬだけだ。欲しい命じゃない。あんたも実験は大好きだろ。ここまで毒になれた俺がこいつを食ったら一体どうなるか。ハセと同じくらいにはな。これがヘルヘイムの力。世界を蝕み染め上げる力。なるほど、それが貴様のこだわりか。案外つまらんプライドだな。貴様の真理など机上の空論。俺の真理はこの拳の中にある。果たしてどうかな。俺は誰にも屈しない。俺を滅ぼす運命にさえも諦めるのもお前の勝手だ。どうやっていつまでも這いつくばっていればいい。俺は違う。何度世界に打ちのめされようと戦うことをやめたりはしない。お前はなぜ俺についてくる。お前の望みは何だ。いいのか。お前の生み出そうとしている王は世界を滅ぼす魔王だぞ。無論だ。始めるぞ。俺が望む未来を手にするために。俺は新たな力を手に入れた。この力を使って古い世界を破壊する。俺は黄金の果実を手に入れ世界を作り変える。誰にも邪魔はさせない。だったらお前はどうする。前にも言ったはずだ。未来は己の手で勝ち取ってみろと。お前が求める未来は何だ。そうか。ならば俺と共に来い。終わりだ。他の連中にも伝えろ。俺の前に立ちふさがるなら容赦はしないと。舞は始まりの女となりこの時間軸から消えた。あいつと再び未来で巡り合うためには黄金の果実を手に入れるしかない。その資格があるな。俺とお前だけだ。俺はこの世界を破壊し舞と黄金の果実を手に入れる。決着をつけよう。桂馬浩太。それがどうした。黙れ。どうした桂馬。貴様も黄金の果実を求めるなら全力で来い。くだらん。どうして世界を救う義理などある。むしろ舞を手に入れるためだけに世界を滅ぼしても構わない。俺はそう判断した。俺は俺と奴の勝負だ。余計な手出しをするな。死んだわけではなく未来で俺を待っている。相良の言葉は正しいようだな。古いものは弱いものは消え強くて新しいものだけが生き残る。力だけを信じ弱者を踏みにじてきた人間たちのルールだ。だから奴らも滅び去る。より強いものが現れたことで自らのルールで裁かれて消える。マイ、お前が欲しい黄金の果実を俺に渡せ。選ばないし区別もしない。俺は果実を掴んだ最強の男としてお前を手に入れる。俺の未来で待っていろ。そう長くはかからない。価値がないものを消し去る。それが俺の戦いだ。そうだ。守るものも失うものもなくなった俺はもう誰にも負けることはない。ザク。貴様。そうか。強くなったなザク。ああ、分かってる。俺の行く末を見届けるんじゃないのか。陽子は陽子、知恵の実は知恵の実だ。やはり最後まで俺
じられない世界だ。誰かを虐げるためだけの力を求めない。そんな新しい命でこの星を満たす。愛と一緒に知恵の実を使って。それが俺の生きてきた時代だ。誰もが強くなるほど優しさを忘れていった。そんな奴から先に死んでいった。優しさがあだになって本当の強さに至れなかった。貴様もそうだ、桂葉浩太。それでいい。貴様こそ俺の運命を決めるにふさわしい。桂葉！そうだ、弱さに痛みしか与えない世界。強くなるしか他になかった世界を俺は憎んだ。今その全てを滅ぼす力に手が届く。貴様を超えた先にその程度か。桂葉！来い！どうした？後がないぞ。これで終わりだ。桂葉！なぜだ桂葉！何がお前をそこまで強くした？なぜなくお前は本当に強い。だがいつかまた間違える。再び争い傷つけ合う。やはりお前は強いな桂葉。相変わらずだな。貴様はまだそんな風にあがいてるのか。俺のやることは変わらない。変身一つになるだと。くだらん。そんな弱い考えを持つ者など俺の手で倒す。俺に勝って手に入れた未来だ。いつでも守れ。当たり前だ。お前に分かってたまるか。なんだ、お前ならもっと強くなる。そう思っただけだ。いいだろう。バナナパンだ。気をつけて。あなたは運命を選ぼうとしている。誰だ？俺は俺の道を選ぶだけ。運命など知ったことか。いいだろう。借りを返してやる。こんな面白くもないルールよりも2人で楽しみましょう。ムッシュバナーネ。いいこと？クリスマスってのはね、パティシエにとって1年で一番忙しい時なの。だったら仕事しろ。あら、してるわよ。まずはバナーネの下ごしらえ全部剥いて丸裸にしてあげるわ。お断りだ。この森であまりはしゃいでもらっては困る。アーマードライダー。バカな。なんて強さだ。じゃあ花道オンステージってナイト・オブ・スピアってのは私の趣味だ。いいだろう。なめるなよ。俺たちはいつだって本気だった。全てあんたの嘘に踊らされながら身につけた力だ。思い知れ。カイト、お前その姿は。俺は黄金の果実を手に入れ世界を作り変える。誰にも邪魔をさせない。カイト、本気なのか？本当に世界を滅ぼすつもりなのか？だったらお前はどうする？前にも言ったはずだ。未来は己の手で勝ち取ってみろと。お前が求める未来は何だ？俺は決めたぜカイト。俺はお前についていく。そうか、ならば俺と共に来い。こんな形でしか今は話しかけることができない。死んだわけではなく未来で俺を待っている。相良の言葉は正しいようだな。半分はね。でも私とカイトが出会う未来っていうのは古いものは弱いものは消え、強くて新しいものだけが生き残る。力だけを信じ弱者を踏みにじってきた人間たちのルールだ。だから奴らも滅び去る。より強い者が現れたことで自らのルールで裁かれて消える。それがあなたの望み？マイ、お前が欲しい黄金の果実を俺に渡せ。私と果実、本当に欲しいのはどっち？選ばないし
虐げるためだけの力を求めない。そんな新しい命でこの星を満たす。愛と一緒に知恵の実を使って。今の世界でそれは無理だっていうのか。それが俺の生きてきた時代だ。誰もが強くなるほど優しさを忘れていった。強くて優しい奴だって大勢いた。みんなこの世界を守ろうとして必死だった。そんな奴から先に死んでいった。優しさがあだになって本当の強さに至れなかった。貴様もそうだ、桂馬浩太。いや、